今日は冷凍ちゃんぽんを作る動画です。ようこそ。最初の3分は弱火でって、説明書きに書いてありますが、なかなか弱火に焚き火がなってくれません。ちょっと強いよね、まだね。どうしよう。とりあえずこんな感じになってます。カチンコチンに凍ってます。あ、結構この辺が弱火だよね。さあ、今から3分。あ、これレンズが逆だ。こうですね。こうですね。弱火でいってくれ。1分経過。ちょっと周りが薄暗くなってきました。結構弱火だよね、これね。弱すぎるかな。鳥が鳴かなくなっちゃいました。暗くなってきて。まあきついか。ちょっと弱火になり、いいですね。燃えてくれてますね。どうだろう。熱くないね。はい。結構弱火でしょう。この辺見たら。ここはちょっと結構ガンガンいってるけど。はい。まもなく2分経過です。3分、弱火で3分じゃ全然溶けないよ。いいのかな。ちょっと火消えちゃいそうなんで薪を追加します。3分、もうちょっとで3分です。3分経ったら火力を上げて、まあほぼ3分経ちましたので火力を上げちゃいます。強烈に軽く上がったね。うわちちち。いい感じに火力上がってきました。これからどうなる。もうちょいこっちにやろうじゃん。よいしょ、センターに持ってきましたね。どうです。まだ全然あれだよね。凍ってるよね。強火。
おつゆはちょっと出てきてますね。出てきてるね。あ、カチンカチンです。おつゆはできてるけど、カチカチです。これ本当にできんのかな。なんか分かりますか。茹で上がってないよねこれね。あ、汁は結構溶けてきた。でも真ん中カチカチ。さあどうする。これ何分ぐらいで OK なんだ。10分ぐらい確かかかるように聞いてた気がします。今4分5分ぐらいですかね。5分ちょっと。煮立ったら出来上がり。吹きこぼれのないようにご注意ください。吹きこぼれ絶対しそうだよねこれね。はい、外の風景です。なんか薄くもやがかかったような感じで。まだ虫は全然いません。いや、いるのかもしれないけど、蚊に刺されるような雰囲気はないです。もうちょい火力強くてもいいのかな。なんか火力調整が難しいですよね、巻きだと。どうしよう。下の木に火がついちゃって。結構ソロキャンパー多いです今日は。ちょっと火力強いかな。どうなんだろう。火力強いかな。でも沸騰はしてくんないといけないしな。いいですね。10分です。暗くていいな。ちょっとスマホ溶けそう。もうちょっと話そう。沸騰してきてる。まだ沸騰してないね。ちょっと10時やって。今8分ぐらい過ぎました。炎の感じ明るすぎて見えない。
眼で見るといい感じなんだけどね。ほぼ10分経ちました。どう出来上がってる感じ？まだそんなあれじゃない。お汁は出てるけど、あちあち、あ、全然固まってる。熱い、熱すぎ。あちちち、これ周りはもうできてるけど、芯の方ができてないみたいな感じですね。あ、でも麺ほぐれてる。よいしょ。あ、これで沸騰したら OK かなっていう感じですね。あちちちちち、ほぼ10分です。麺もほぐれてきました。よいしょ。もうちょいかな。グツグツ言い出したの。火力が少し弱くなってる。あ、でもそんな弱くなってないね。落ち着いてるよね。いい感じで。さあ頑張れ。もうちょいだ。これ時間かかるよな。いいか。さあちょっと強火で頑張って。暗くなってきました。見えないねこれね。日が沈んじゃった。なんか鳥がギャーギャー言ってる。あ、できてるできてる。いい感じだ。でも沸騰するまでっていうところの、まだ沸騰してはいない。いいよ。食べてみよう。食べてみようか。ちょっとまだ鈍いな。まあでも完全にほぐれた。よし、これで沸騰したら OK。暗くて見えない。こうすればいいか。そうだ、レフ板代わりでこう、インギラ
これどうぞ。明るくなる。変わんないか。変わんないですね。グツグツいってる？あ、そうだ。ライト当てればいい。あ、沸騰し始めてる。グツグツいってるね、端っこの方。よし、とりあえずこれでできたみたいです。食べる動画はありません。作り終わったところで終わりです。さようなら。